あと自分のペースでやって。はい。はい。キャンプ楽しいです。リュウさん、ちょっと今取材中なんで。キャンプ初日はあったかいいい天気に恵まれたので、いいスタートダッシュできたと思うので、シーズンも、いいスタートダッシュできるように頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。珍しくカメラ用に真面目なことをやってます。